はい、こんにちは。さあ、今日もやってきました。今日はバックボレーを安定させるコツ、ちょっと近いですね。パンチを出す、パンチを出します。こうボールにポンとパンチを出したいんだけど、ちょっと力が出ない、そういう方も多くいらっしゃると思います。で、パンチ効かせるコツは、人間の手の力の伝達って小指側からこう来るんですね。こうやれば分かります。逆側だとやりづらいです。こちら側から来るんです。ですので、まあ、このラケット握って打っていくわけですけども、できればこの小指側からこう出していくと。こういっちゃうとなかなか力が伝わらないんで、小指側から出して、まあ、こっちのエッジ側からこう出していくような感じにしてボールを捉える。そして打ち終わりは止めるぐらいだと、しっかりパチーンとパンチが出てくるんで、ちょっと小指側から引き出して当てるときに面を止めるようなイメージ、そちらがキーポイントになります。この後打ってみます。近いです。こんな感じで今打ち終わりで面が残りました。ちょっと小指側が出せて、しっかり面をこう残す。そのことによってパンチが出てきます。ちょっともう一回いきます。はい、このような感じですね。なるべくだからこう入っちゃうとよくないんで、少し小指側から引き出すような感じでボールを捉えるときにはストップすることによってボールにパンチが出てきます。ぜひ参考にしてみてください。